はい、皆さんこんにちは、リオです。ですね、今回のゲストは日本からですね、川村さん、川村学さんです。よろしくお願いします。はい、川村です。よろしくお願いします。川村さんとのもう付き合いっていうのはどれぐらいですか？もう20年くらいですか？そうですね、もうそうなりますよね。なりますね、はい、はい、もうそうですよね。うん、まあ新鮮がこういろいろこうブームになって、まあその変化をいらして、私が初めて、はい、あれですね、中国工場を出そうと思ってきた時ということですよね。ちょうど返還前後ですよね。50歳の誕生日に来ましたからね。はい、はい、ちょっと返還前後20年ですね。はい、そうですね。今もう70ですから。いやいや、もう大先輩で、はい、でいつもですね、川村さんが旅行の話っていうのをいつも聞かせてもらってて、いろんな国に行かれてるんですよね。そうですね。で、それもなんか奥さんと一緒に、でこうあんまりそのメジャーなところもあるんじゃなくて、でなんかこう田舎の方によく行かれると。うん、いう話をいつも聞いてるイメージがあるんですが、はい、川村さん、ちょっと今回ですね、レンタカーをいつも借りて、はい、でいろんな国をこう運転して回ってるっていうので、うん、でその辺の件でですね、はい、レンタカーで回る際の、メリットとかデメリットについてですね、うん、ちょっと聞かせてもらえれば、はい、というふうに思います。主にヨーロッパですよね、行かれるのは。そうですね、はい、ヨーロッパです、ね、なんかヨーロッパが好きな理由とか何かあるんですか？まあそうですね、アメリカもありますけども、はい、まあアメリカヨーロッパですか、まあ、基本的には、まあ、街がね、はい、やっぱり昔の、はい、旧市街が残ってるっていうので、日本もそういうところもあるもんね、はい、で、まあ、ヨーロッパの方があるですね。アジアとか行かれないですか？アジアは、はい、アジアはだから今の私は行きたいと思ってるんですけど、奥さんの賛成が得られないと、はい、ヨーロッパはいろいろね、フランスとかイギリスとかで、はい、なんか東欧の方とかもね、確か話聞いたことがあったと思うんですけど、はい、あれ結構面倒じゃないですか、こう車で移動するっていうのは。逆にその方が楽なんですか？楽ですね、自由が利くから、はい、行きたいところ行けるし。ただ普通に考えて、まずその宿舎、まあ、ホテルの問題ですね、はい、これちょっと面倒かなというふうに思うし、はい、あと食事の件とかどうされるんですか？食事は、はい、そうですね、食事はやるけど、奥さんが作るホテルじゃないところへ泊まることも多いんで、はい、朝ごはんはパンを買っておいて、ね、はい、簡単に食べる、はい、まあ、昼と夜はやっぱ外ですね。これは、もう運転はもう主に川村さんの仕事という形ですか？そうですね、はい、それも大変じゃないですか？そうでもないですよ。あんまり苦にならないと、はい、まあ、私は道の道路の方はね、もともと若い頃日本でラリーのナビゲーターやってたんで。あ、そうですか、うん、まあはい、そういうね、アマチュアの中でもトップクラスだと自負してやってたんで。じゃあその土地勘とか、土地勘はあるわけですね、はい、土地勘というか、はい、方向感覚はね。あ、じゃあ地図見ると、はい、もう大体わかると、はい、あ、それは強いですね、はい、はい、じゃあもうその例えばそのフランス行って、フランスの田舎に行った時にはもう地図見ればもう、うん、まあナビも日本語のナビを持ってきますんで、ね、はいはい、特にじゃあ便利ですよ。特に不都合はないです、ね、問題はないと、はい、あ、そうですか。あ、じゃあ、はい、ホテルなんかも今はもうブッキングコムの中で取ると、はい、もうなんですか、北緯何度、東経何度っていう、はい、あれが全部出てますから、はいはい、あれで入れればね、はい、もう全く、あ、じゃあ、まあ、ホテルまで移動するのは特に問題がないと、はい、ね、あ、そういうことですか、はい、ホテルとかはあれですか、事前に予約をするんですか、それとももう、あ、してきます。それはちょっと心配なんですけど、ね、事前に予約して、ホテルを、じゃあある程度予定を組んでやると、呼んで、はい、大体1日の走行距離が200キロ超えない程度とかね。あ、まあ、まあ、まあ、そうでしょうね、はい、ちょっとこう地方から地方へ行くときは300キロぐらいになるときもありますけど、はい、まあ基本的には200キロくらいなら、はい、余裕を持って回れるというか、はい、制限速度もね、はい、大体今回イギリスなんかだと60マイルとか90何キロですか、ね、一般道が、はい、あ、一般道が、で高速道路も、はい、いくつだっけ、70マイルでしょ。フランスなんかと一般道が80キロ。それですよね、基本的に。で高速道路が130キロだからね、はい、移動時間は結構ね、はい、早く行けるんですよ。まあ、基本的にはその国々によってその規則っていうのは多分違うと思うので、はい、それでちょっと戸惑うとかそういったものはないですか？あと右側走ったり左側走ったりとかっていうのもあると思うので、ね、ああ、それは時々間違いない。ああ、まあまあまあ、そんな気がするんですけど、まあね、はい、まあただ、はい、まあ、なんとなくまあまあまあ乗った時に右側っていけばね、はい、間違えるの大体乗ってすぐ出る時に間違えるんで、はい、乗る時にもう右側通行って言ってからね、エンジンかけて出れば、ね、まあそう、よくこれからね、たまに聞く話が、立ちの悪いポリスに捕まってそのなんか罰金払ったとか、そういった経験とかはないんですか？
罰金は、ね、はい、スピードは今までないんですけども、はい、クロアチアではね、駐車違反で2回くらいかな、はい、3回くらい。駐車違反というのは駐車してはいけないところで止めたということですか。そう、駐車していいところでもお金が払わなかったとか。あ、払わなかったんですか。それは意識的に払わなかったんですか。いや、一箇所はね、向こうの人が3時間くらいで止めようと思ったら、1時間で大丈夫で、1時間で大丈夫、なんでそんなたくさんお金入れるんだっていうんで、はい、まあ、1時間でいいとかと、まあ、やっぱ3時間くらいになっちゃって、戻ったらしっかりペタッと貼ってありは駐車違反。まあまあ、それはしょうがないですね。でもう一回はね、はい、慌てて止めて、はい、ようやく駐車場あったの、もっと止めたらやっぱりお金払うの忘れてね。クロアチアは どちらですか。あのザグレブとか、ザグレブ の、はい、あのなんかあそこイストラ半島っていうか、あの辺で、あ、結構田舎の方走られたんですか。あ、そうですね、クロアチアはね、はい、そういうふうに止めたら30分でも払われますよ。あ、そうですか。30分です。あ、結構厳しいんですか。厳しいですね。イギリスとかフランスはどんな。イギリスはね、はい、あの有料道路お金払わずに、はい、要するに日本みたいにあのトゥールゲートっていうか両、はいはい、そのね、お金を集めるところがないもんで。あ、ないんですか。どこで払うんですか。どっかへ払い行くところが決まってるらしいんですよ、はい、その橋のたもとだかどっかに、はい、そこで払ってから乗るらしいんですけどね、はい、それはでもまた不便な。ユーロだっていうの聞いたんですよ、はい、聞いて、あのちょうどその前に昼食を食べてる人に、ここの橋はあれだけど有料みたいだけど、有料だ、いくらだったら2ポンド、はい、あ、2ポンド、2ポンド用意して行ったんだけど、はい、お金払うとこないもんで、まあ、女房と払うとこないね、いいのかなと思って行っちゃって、はい、日本へ帰ってきたらしっかり後からレンタカー会社から、はい、あそこの橋の払ってないから2ポ、2ポンドのところ、そのカメラで撮ってたってことですか。そう、60ポンドの罰金だそれは払わないといけないんですか。払う、もう、クレジットカードから、レンタカー会社のクレジットカードが自動的にもうレンタカー会社に落とされて、彼らとしてはもうカードのその、はい、コピー取ってるから、まあ、そこから後でインターネット見たら、はい、2箇所そういうところがあるってしっかり書いてありました。よく見ればまあまあまあ、それは前にも、はい、あのあとはあのスロベニアもね、スロベニアとか、ね、はい、スイスなんかも高速道路が、はい、あの例えば1年間乗り放題券とか、はい、あ、そうなるんですか。1週間乗り放題、そういうのを買って入るんで、料金じゃないんですよね。やっぱりあの捕まるとね、べらぼうな罰金が来るみたいな。スロベニアは何があるんですか。あれ、あそこは鍾乳洞です。鍾乳洞あるんですか、はい、あの人がちょっとちっちゃな町 で、あの、そうザングレブからちょっと行ったところですよね。ザグレブじゃない、ザグレブか、リブリアナ、どっちだったっけ。リブリアナか、はい、はいですね。だから行った、まあ、1時間くらいと、はい、ああ大きい鍾乳洞、鍾乳洞あるんですか。それ結構入ってくる、トロッコで、はい、入ってくる。ああ、そうですか、はい、ああ、なるほど、うん、あ、じゃあそのくらいですよね、はい、じゃあもうそういったもういろんな国のこう隅から隅までこういろいろ見てもらってると、うん、まあレンタカーもあれですよね、はい、だから最初はトンジャがなく借りて行くと、はい、まあ空港で借りてまた同じ空港に戻ったこともあるんだけど、はい、借りたところと返すとか同じだと思ってたらもう全然違う、行ったらもう違うとかね。まあまあその方が楽なんね、はい、だからやっぱりそういうのをよく確認していかないと、その辺は困りますね、はい、それはどうですか。もう事前に確認して、事前確認していくわけですね、はい、そういうのを調べるの得意なんですか。まあ、今インターネットで、まあ、まあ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 、そうですけど、もう行き当たりばったりでというわけじゃなくて、もう事前にそれは本当便利になりましたよ、ね、昔、はい、と比べたらあれがなかったらもう、はい、どうにもならないで、鎌田さんのその年1回のその、年1回ですね、のそのまあ大型旅行っていうのは、はい、来年は どこをお考えなんですか。来年はトルコか、まあ、ポルトガルと思ってますけど、ね、はい、トルコかポルトガル、これも向こうで、まあ、ポルトガルとスペインの前に行ってない、はいはい、あのちょっとなんていうか、そう、やっぱり同じパターンでそのレンタカー借りて、そうですね、ああそういうことですか、はい、トルコはまあちょっと、はい、トルコで大丈夫ですか、どうなのかなと思ってるんですけどね、トルコ行くなら調べていかないとちょっとあれですね。そうですね、まあ、広い国ですし、はい、なんかうるさそうな感じもしますよね、はい、ポルトガルはまあそれも ないでしょうけどね、まあ、そうですね、はい、あ、なるほど、あ、ということはまた、はい、そこでまた面白いツアーがなんか生まれそうです ね、はい、レンタカーもいいですよわかりました、はい、はい、じゃあすいません、今日はどうもありがとうございました、はい。